寿司デコロールインストラクターの綾野です。皆様も日本の文化を作りませんか？今回は四海巻きというお寿司をご紹介いたします。四海巻きは伝統的な柄ですが、私が活動しておりますフランス、日本でも今もなお大人気の柄です。これから作り方をご紹介いたします。ぜひご覧ください。材料をご紹介します。巻きす、ボウルをご用意ください。寿司飯は 100g、 厚焼き卵です。こちらは2センチ、2センチ、10センチのものが1本。また海苔は2枚と2分の1枚。海苔は大きなサイズのものを線と同じ向きに2等分したものが1枚になります。しそふりかけが小さじ1と少し。こちらのしそふりかけは桜でんぶ小さじ 1.5 杯に代用可能です。作り方をご説明します。まず寿司飯 100g は3等分にします。大体このぐらいですね。こちらのうち2つをボウルの中に入れます。こちらしそふりかけ小さじ1、すべてボウルの中に入れてスプーンで混ぜ合わせます。しそふりかけがまんべんなくご飯に回るように、和えるような感じでこのように混ぜていきます。はい、このような感じです。次にこちらの残りの白い寿司飯1玉、2分の1の海苔で巻いていきます。海苔を線が横になるように置いていただきまして、こちらから6センチの幅で伸ばしていきます。こういったメジャーがある方は6センチ測ってご飯で印をつけてくださっても構いませんし、女性ですとだいたい親指を除いた4本が6センチぐらいでしょうか。このように片手を壁のようにしますと伸ばしやすいです。端から端まで指の先でご飯を移動させるような感じで、ご飯を潰さないように伸ばすと後で召し上がった時の食感がいいと思います。はい、このように6センチの幅伸ばしました。こちらを巻いていきます。そうしましたらまん丸にするので少し手で転がしましょう。海苔の端を下にしてトレイの上に置いておきます。次です。1枚の海苔を4分の3にします。こちらですね。真ん中に向かって片側だけ折ってください。何回か折りますと海苔が切りやすくなります。
こちらの4分の3の海苔を使います。今度はこちらの先ほど和えた磯ふりかけのご飯、寿司飯をうずらの卵大取り置きをしまして、残りを伸ばしていきます。今回は11センチの幅で伸ばしたいと思います。だいたい11センチ印をつけまして、こちらの範囲伸ばしていきます。それでは残りのご飯をこちらに伸ばします。伸ばし方は先ほどと同様です。片側の手を壁のようにして指先で軽くご飯を移動させます。手袋のない方は水で手を濡らしながら伸ばしてくださいね。このような形で端から端まで11センチの幅、そして平らなように伸ばせました。次に巻きすを用意します。巻きすの上にまずこちらの磯ふりかけをまぶした寿司飯をのせまして、次に白いミニロールをご飯の真ん中にのせます。こちらを巻いていきますが、こちらもしご飯とご飯の間に隙間が空いてた場合、先ほど取り置きしていたご飯で埋めましょう。取り置きしたご飯はすべて使う必要はありません。足りない分を補充する感じです。このような形で埋まりました。それでは最後まで巻いていきましょう。まずこちら完成です。こちら海苔がくっつかない場合は巻きすの中で休ませてあげても良いですし、またはこちらご飯が少し余っていますので、こちらご飯を海苔代わりにしてくっつけてあげても良いでしょう。薄く潰して伸ばしてあげてくださいね。次です。こちらを今度は4つに切り分けます。ご飯が包丁の刃につかないように包丁の刃先を濡らして刃を濡らします。まず包丁は横にスライドさせるような感じで切っていってください。こちらは切りにくいのですので2回から3回に分けて、無理をせず何回に分けて切っていきましょう。2つに切れました。あとはもう2つです。包丁を横にスライドさせるような形で残りの2つもこれで先ほどの海苔巻きですね。4つに切れました。次はまた巻きすを用意してください。巻きすに海苔1枚、つるつるした面が下側、ザラザラした面が表側になるように巻きすの上に置いていきます。まずこのうちの4分の1に切った海苔巻きの2つを
糊と糊が背合わせになるように2つ置きます。はい、このような感じです。こちらの溝に厚焼き卵、はい、こちらを置いてきます。あとは残りの2つの海苔巻きも同じく背合わせで置いていきます。あとは四角く巻いていきましょう。どんな形でしょうか。ではこちらを4つに切っていきます。目印をつけまして横にスライドさせるように、はい、切っていきます。そうですね、自分が一番好きなところ、はい、4つを合わせまして、はい、四角巻きの完成です。日本の文化を作りませんか？